こんにちは。この動画ではアニメ MF ゴースト第8話の反応を紹介していきます。それでは紹介スタートです。いよいよ下り最速回、8話の視聴を開始します。オーバー。ダウンヒル突入、レッツゴー。さあ来たぞ、真紅のトヨタ 86GT。 レースも佳境だから楽しみだ。いよいよ86の進化を発揮する時だ。彼方のレッツゴーでワクワクする。コーナーが早い。完成ドリフト。えぐいくらい速いドリフトってのが、いいですね。彼方の全力全開を楽しみにしてた一週間。ジャンゴー対応オープニングで上げてこう。ターン8音声カウント。赤羽早いな、追いつくの。追いつかれた。この3人の争い。三つどもえ状態。旬の後ろに坂本と赤羽。フェラーリは侮らないってこと？相葉さん頑張れ。相葉粘れよ。フロント重い GTR で下りはな。坂本がかなり精神的にきつい状態。苦しい立場に立たされるダークサイドの暗黒鳥、坂本雄大。タイヤマネジメント大事。GTR のペースが上がらない。GTR はタイヤの熱だれしちゃう運命なんだな。GTR はそういう車です。相葉先輩は、タイヤの使い方が下手ってわけか。タイヤの配分もできないバカはレースなんてやるんじゃねえ。坂本イライラしてるな。これ見やすくていいな。彼方の86だいぶ離されてないか？さらに後ろの前園はもうレースに絡めなさそう。86やっぱりかっけえな。今日も元気にドリフトドリフト。ここで彼方の86に注目フラグ。このフラグが出ると何かすごいことが起きてるってこと？踏み広は立ってるか座ってるかで MFG 見てて仕事暇なの？うおうおういつけー。86はなぜタイヤを温存できているのか。タイヤが消耗してないわけがありません。そんなオカルトありえません。藤原仕込みのタイヤマネージメントだしね。彼方と86のコーナリングの鮮やかさよ。おお、派手にドリフトしていくのかっけー。やっぱりこの4輪ドリフトよ。直線で非力だった86がコーナーで赤い彗星のように見えてきた。通常の3倍のスピード出てるな。ドリキン彼方、無双開始。ヤジキタ捕まえた。アニモも戦々恐々。バックミラーで86を視認。あれだけの差があったのに追いついてきた。このままだとあっという間に抜かれる。やりたくねえけどやるしかねえな。走路妨害案件。って言ってる間に抜かれた。追いつくと同時にオーバーテイクは本当に彼方のお箱。先に動かれた。ブロックフォーメーションがあっさりと。こっちの北ちゃんかっこ北原のぞみ声かわいいな。間に入られたか。サンドイッチフォーメーション。レースアニメでフォーメーション使いはかませ。サンドイッチとかかまぼことか飯テロかな。ここでフラグが消える。スピード落とされてる。さてこのサンドイッチ状態をどうやって切り抜ける。スリップストリームで温存か。アルファロメオの激しいプレス。藤原先生の教え。匠理論わら。無茶な教えだわら。藤原匠以外無理。藤原先生が言うならいけるな。タイヤを何度もいじめたくないので一発で仕留めます。ピンチはチャンス。は、一瞬で消えた。どういう動きだってばよ。一瞬の隙をついてアウトラインを一線。どうやったんですかこれ。藤原先生の神業に泣ける。消えるドリフト。もうこれが匠直伝の聖技か。瞬間移動してるな。瞬間移動する86。忍者みたいな動きをする86。そうはならんやろわら。車が横に瞬間移動した。そう表現したくなる早技。こういう抜き方こそ藤原先生の教え感半端ない。藤原のテクニックが伝承されてるとわかるとテンション上がるし、音楽の入り方天才すぎる。めちゃくちゃかっこいい。また懐かしい曲チョイスするなわら。鼓動の演出からのユーロビートは良すぎるんよ。一発で仕留めたな。彼方、一瞬でやじったアニーモを抜いた。かっこいいな。やっぱ後ろから追い抜くシーンは熱くなるな。大地戦と滝戦を思い出しながら曲は奥山戦を思い出させる。相変わらず学生がしていい格好じゃありませんね。下半身めっちゃ冷えそう。かわいい。両手の鳥肌を見てください。格好つかない。体の芯からゾッとしている。まさに電光石火。潜在能力の底が見えてきません。実況の人がなんか言ってるってふわっとしすぎな感想だな。連連は持てない。相葉のあの様子見た後ではちょっと何言ってるかわからないわら。それは持ててるのでは。腰が透けちゃう。彼方にビンタしたり腹パンしといて何言ってんだこいつ。京子は姉さんに恋愛相談。恋をすると女は成長するから余計恋愛はした方がいい。男は成長しないのん。恋する女は綺麗って言うしな。露骨なサービスカットは草。3年連続24歳の人はやっぱり言うことが違うな。
いい永遠の24歳だ。姉さん、なんかアニメの京子さんかっこいいなわら。姉さんからのありがたいお言葉。結構大きい。その好きな人にビンタしたのお前忘れてない？京子の言ういい男ってのは誰なのか。もっとレース見ろよこいつらわら。映像変わります。かっこ物理。やっぱ、ユーロビートいいな。もうアニーも置いてっちゃった。前方にレクサス LC510 号車。10号車を射程距離に捉えつつある。街でよく見るレクサス。半2年の LC500、彼方は抜けるか。 LC ってレースに向いてるのか。よう知らんけど。カメラアングルがすごい。 A パートの盛り上げが異常。やじった兄弟とのレース、熱すぎた。86がデスエリア突入。いよいよ本番のデスエリア突入である。霧の箱根温泉街。彼方には霧のコースがクリアに見える。マガン持ちだったか。何でもするぞ。え？今何でもって。一つ前の車をボイスカウントしてもらいたい。サブタイ回収。タイム差を計算して音程カウント。わけがわからないよ。ボイスカウント開始。タイム差のボイスカウントダウンが果たして何をもたらすのか。彼方は何を仕掛けるつもりなのか。レクサス VS86 トヨタ同士の対決スタート。コースはわかるけど車間距離はわからないってことか。 2.6 秒差。音程カウントってそういうことか。コースは見えているが車は見えてないからタイム差をインカムで伝えると。これは尾形さんとのチームプレイだな。コースは覚えてるから前の車の位置だけわかればいいのか。コースは覚えてるのでわかるのすごすぎる。 2.0 秒。サイバーフォーミュラでもないとシューマッハが音声指示だけで闇広報やったな。コースを完璧に覚えててでもデスエリアでめちゃ飛ばすの怖いだろうな。これはすごいな。頭の中を覗いてみたい。ジェスト合わせてきた。躊躇なく突っ込む。そりゃこんなん見たら、は？ってなるわ。ノームを走る2台。サイドバイサイド。クレイジーボーイでくさ。クレイジーボーイわらわら。彼方も年取ったらいつか言いそうだな。おお、霧の中でレクサスを一気に追い抜くとは。ここで行けるのがやばい。頭おかしいのかあいつ。ギリギリだ。尾形さんのナビから正確に位置を割り出していないとできないゲートン。これを藤原匠はやってたんだよな。これ後ろからやられたら怖すぎる。ほんとクレイジーだよ。86の位置を気にする足をかける。もう考えるな。86は HCG からすでに15秒先を走ってる。そんなに離されたのか。たった今抜かしたばっかりやから余計に衝撃的だから伝えないようにしてたのかもな。中古で170万の86。今週の86ディスリタイムわら。中古で170万ならギリギリ手が届くな。中古170万 VS オプション込み2000万。一生買えないんだぞー。かっこ涙。ポルシェとか一生買えないわら。価格さえぐい。泣くなよおっさんわら。そりゃ胸熱だわな。尾形の庶民感覚好き。やはり車の戦闘力は金額ではない。次はテイラーがターゲットか。位置関係の把握。情報処理能力の異常さ。そのモノローグ解説は正しい。尾形さん動きがいつきポジなんだよな。カウントでオーバーテイクの瞬間を想像できるの。実際この目で見ても信じられそうにない。パーズン。意味がわからないぜ。ジャクソンテイラー5条。封印されそう。笑えないジョークだ。死神、お前乗り換えたのか。ユーロビートへのカウントダウン。霧の中からうっすらテールライト見えるの SG。霧の中から現れるあの姿、まさしくゴーストやん。へいへいへい。この霧に包まれた狭い箱根温泉街で、こいつ、死にてぇのか。ポルシェと並んだ。水平対向4気筒 VS 水平対向6気筒の戦いか。虫界でサイドバイサイド、怖すぎる。デスエリアで86がポルシェをパッシング。俺たちには逆立ちしたってできないゲートン。そこに痺れる憧れる。どっちが前に出るか。緊張と大興奮の並走。デスエリアの勝負はたまらんな。視界が悪い環境ではイニシャル D のライトを消す走法を思い出させる。ある意味チキンレースだな。道を譲った。86がポルシェ抜き。テイラーは安全性を考えて引いたか。86が前に出た。すげえ。これは惚れる。もう何が何やらですよ。あの小菓子はすら戸惑うほど理解できないレベル。何かが根本的に違う。今回のユーロビートも良いのばっかりだな。高橋圭介来た。高橋圭介、待ってたぜ。一体何橋圭介なんだ。ネクタイが黄色。FD と同じ色。圭介セリフだけ？顔は？老けた圭介の声、関さんはどう演じるのかなって思ってたけど、いい感じにキャラクターのテンションに合わせた低い声じゃないか。今回のラストクレジットは圭介かっこ関智和しか。圭介くん、やっぱり関さんかっこいい。
中村雄一のキャラをフレミングっぽかったのくさ。めっちゃ面白かった。意味 D 知らないから出てくるおじさんが誰かわからないけど面白い。この8話の中で4台抜きは鳥肌よ。2周目のダウンヒルは一気にボルテージ上がってきたな。彼方の走り、そして86の凄さ、今回も凄かったです。ケイスケ君デッキを作って締めるの、やっぱ構成のセンスいいな。今週は盛り上げがいろいろ半端なかった。MF ゴーストきちんと前は見どころあるのめちゃめちゃいい。匠が得意としてた消えるライン使ってたり、藤原ゾーンみたいな走りしてたり、デスエリアでのオーバーテイクと、もうヤバすぎる。ずっと激アツ展開すぎる1話だったな。カウントダウンしてからのオーバーテイクかっこよすぎる。デスエリアに入ってからの彼方のクレイジーで圧倒的な走りには痺れた。カウントダウンを要求された尾形さんが彼方の言ったことを理解していくのもなんか良かったな。走行時の舐めるようなアングルと86号車の滑らかな挙動が良かった。原作において前作ファンの盛り上がりどころでもあったケイスケ登場もあってアニメがとても楽しい。次回、第9話、時速 300km のドッグファイト、ドントミスイット。時速 300km とか新幹線かよ。時速 300km オーバーの領域で3台横並びて、どっかの湾岸バトルじゃねえか。来週も楽しみにしてます。はい、今回はここまでです。ご視聴いただき、ありがとうございました。この動画が面白いと思った方は高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。